東京から来ましたシンガーソングライターの小まりです。ホーム外ではあるんですけど大阪は、それでも自分らしくやります。ドレスを脱ぎ捨ててという曲を聴いてください。
版もあるのでちょっと違う会場で名前ちょっと忘れちゃったんですけど 100m 先ぐらいの場所で物販もやってるのでぜひ、あと今日聞いてくれた方にはこのセットリストをお渡しするのでぜひ最後まで見てくださったらお渡しいたします。あなたも涙が無駄にならないようにあなたも涙に歌います。ディアディア、したんですけど300枚限定で売っていて2ヶ月ぐらいで200枚ぐらい手売りのみで
売れてあと80何枚ですかね。なのでもし興味がある方は買っていってもらえると嬉しいです。その中に入ってる曲を歌います。大人になって夢を追ってるとあいつまだやってんのかよって言われるようになってきて、それがすごい悔しくてこの曲を書きました。グッバイブルーという曲を聴いてください。
った2曲今日は歌います。あと10分ぐらいお時間もらえたら嬉しいです。夢を追うためにこうやって大阪に来たんですけど、まあ来ても悔しいことばっかりなのは当たり前で、なんかあこんなんならじゃあ夢なんて見ない方が良かったなって思ってしまうぐらい悔しいことがあって、そんな悔しさを書いた曲です。夢追い人という曲を聴いてください。夢を終わらせると書いて夢追い人です。
セトリ持ってきてるので多分人数分あると思うので戻っていってもらえると嬉しいです。 CD も今日売ってるのでそれはあっちの会場なんですけど、主人公らしくない私が主人公になれる歌を歌います。ノーヒーローノーヒロイン。Good night.